なんだかそれはつまらないわ。だから少しだけ時間を延長しましょうか。はあ？ふざけんじゃないわよ。マジ勘弁。ちょっと待った！お兄ちゃん？って、そんなに笑顔でどうしたの？こんばん、口は災いのもと、ミステリー案内人です。余計な一言で喧嘩になったりすることってあるもんね。あんたも普段から余計なこととかデリカシーないことばっか言うもんね。なんだよ急に。俺様は女性心がわかる男で有名なゾンビだぜ。そんな話聞いたことないっつーの。ゴーン。確かに梢さんに対してよく軽口叩いて怒られてますもんね。それで今日はどういう話なの？今日はあの殺し屋の子供たちが NG ワード禁止ゲームに挑むお話です。それではどうぞ。今日はいろいろ大変だったね。彼らはアルカラム一族の殺し屋であるカカオ、ショコラ、ビター、ガーナ。どうやらその日は子供たちだけで行った仕事がうまくいかなかったようです。ガーナのミスがかなり多かったからだわ。お姉ちゃんの手ミスしたくせに。確かに姉さんのミスもあって相手に地獄を見せることができなかった。ふざけんじゃないわよ。それならビターだってありえないミスをしてたわ。マジ勘弁。兄さんは自分だけミスはなかったと言いたいようだね。あんたね。こら、あなたたち、くだらないことで喧嘩しないの。子供たちが家で言い合いをしているとき、お母さんのシュガーが止めに入りました。殺し屋は常に冷静でいないとダメよ。そんなに口喧嘩ばかりして、みっともないと思わないの？だって、今日は爆弾でドッカーンってできなかったんだもん。それはガーナがポンコツでミスをしたからでしょう。姉さんもミスをしたよ。そのせいで仕事終わりのチョコタイムもなくなった。あんやのつぶて。そうだね兄さん、最初から兄さんが奇襲をかけていたらよかったんだ。あんたたち私のこと舐めてるわね。はぁ、こういう時は誰に原因があったか突き止めても拉致が開かないわね。いいわ、減らず口を叩くくらいならあなたたちに母さんからミッションを与えるわ。え？こうして口喧嘩ばかりするカカオたちはお母さんのシュガーからミッションを与えられることに。ま、簡単なゲームとでも思ってくれたらいいわよ。ゲームだって？今からあなたたちにやってもらうのは NG ワード禁止ゲームよ。 NG ワード禁止ゲーム？どうせ決められた NG ワードを言うのが禁止とかそういうゲームでしょう。さすがショコラ、その通りよ。早速練習で一度やってみましょう。そういったシュガーはそれぞれ NG ワードが書かれた紙をみんなに配りました。その紙にはそれぞれ他の3人の NG ワードが書かれているわ。これがお兄ちゃんたちの NG ワード。なるほど、自分の NG ワードだけわからないんだね。そして相手に NG ワードを言わせたら勝ちね。簡単理解。ま、最初は練習よ。失敗しても特に罰ゲームも何もないわ。それじゃあスタート。こうして NG ワード禁止ゲームの練習が始まりました。ちなみに子供たちのそれぞれの NG ワードは次の通りです。ねえビタお兄ちゃん、このゲームって難しそうだよね。マジ簡単。マジどう言っていてほしいにゃ。こんなゲーム簡単だよ兄さん、姉さん。一番に負けるのは誰だと思う？ガーナ一択ね。次女確定。負け！みんなひどいよ。私は絶対に負けないもん。ちょろいわ。次女死亡。え？ガーナアウトよ。ガーナの NG ワードは無期だからね。そんなー。ガーナがいかに怒りやすいかがわかる NG ワードだったわ。ガーナはバカだね。自分の口癖が NG ワードになってるんだよ。カカオもアウトよ。はあ？カカオの NG ワードはバカだからね。あ、カカオはすぐに人をバカにしてるってのがわかる NG ワードだったわね。ふん、こんなゲームくだらないね。そうだろ兄さん。マジ同意。
ビーターもアウトよ。NG ワードはマジ同意だからね。あ、へへへ、まんまと誘導に引っかかったね、兄さん。3人が脱落したから練習は終わりよ。優勝はショコラね。ふふふ、私が最強ってことよ。練習で勝っても本番で勝てなきゃ意味がないけどね。そうだそうだにゃ。こうして練習ではショコラが優勝し、ルールも把握できた子供たち。 NG ワードはあなたたちが言いそうな絶妙な言葉にしているわ。なるほどね。だけど相手に無理に言わせようとしたらバレてしまうし、なかなか難しい心理戦だね。マジ複雑。でも自分が普段から無駄に使っている言葉がわかるいい機会かもしれないわ。そうよ、本番では NG ワードはそれぞれ2個ずつ与えるわ。確認してちょうだい。そしてシュガーは本番用の NG ワードをそれぞれに渡しました。練習と同じで他の人の NG ワードはわかりますが、自分の NG ワードはわからないようです。今日の夜24時になるか、他3人が脱落したら終わりよ。負けた人には罰ゲームとして屋敷中の掃除を命令するわ。なんだって？最悪。それならいつもの修行追加の方がまだマシだったかも。最後まで勝ち残った一人だけが罰ゲームを免除するわ。マジ本気。私も本気で勝ちに行くにゃ。それじゃあ NG ワード禁止ゲームスタート。こうしてシュガーによる NG ワード禁止ゲームの本番がスタートしました。本番ではどんな言葉が NG ワードなのか、皆さんも予想しながら見てくださいね。と言っても僕たちの午後の予定は修行だろう。夜はみんなでまた仕事だよね。そうよ、修行中も仕事中も NG ワードを言ったらアウトだから気をつけなさい。私が監視しているからね。めんどくさいわね。マジ面倒。さあ修行してきなさい。 NG ワードゲームをしながらも予定通り修行を始めたカカオたち。私の NG ワードってなんだろう。2個もあるんだ。無駄に喋ってアウトにはなりたくないね。無言勝利。喋らないと修行はできないし、仕事の作戦も立てられない。他3人をさっさとアウトにさせた方がいいわ。ですが罰ゲームを避けたいため、いつもと違って全員が修行中に黙ってしまったのです。このままじゃ修行にも仕事にも支障が出るわ。だから気にせず普通に話しましょう。そうだね、自分が気をつけて話せば何も問題はない。至極理解。わかったにゃ。と言いつつ、私はみんなに NG ワードを言わせてやるにゃ。さ、今日の夜の仕事に向けての修行をしましょう。先に狙うのはカカオね。こうして全員が納得していつも通りの修行がスタート。慎重に動きつつも、ショコラとガーナはすぐに行動に移しました。ぼーっとしてたら怪我するわよ。お、突然なんだい。お兄ちゃんに向かって攻撃だにゃ。うわ、超理不尽。なんとショコラとガーナはカカオに集中攻撃を仕掛けたのです。一体何なんだ、僕だけを狙うなんてひどいよ。お兄ちゃんをいじめたいんだにゃ。そうよ、普段私たちはカカオを甘やかしているからね。そんなことないと思うけどな。一体何なんだい。さっさと地獄と言いなさい。どうやらショコラとガーナは理不尽な攻撃をすることでカカオに地獄と言わせたいようでした。ねえお兄ちゃん、この大変な状況を例えるとどんな感じ。ん、それは一体どういう意図の質問だい。わ、無理やりすぎたかにゃ。なるほど、僕に NG ワードを言わせようとしてるんだね。ガーナ喋るの禁止。そんなポンコツっぷりだとカカオに NG ワードがバレるわ。少女死亡。お姉ちゃんアウトだにゃ。なんですって。えへへ、姉さんの NG ワードの一つがポンコツだからね。くそ。こうしてカカオに NG ワードを言わせようとしたショコラが逆に負けてしまうことに。
次男いろ。えへへ、兄さんありがとう。いじめてくる姉さんやガーナと違って、兄さんはチョコで僕を励ましてくれるようだ。そして、理不尽に攻撃を受けていたカカオが、ビターからチョコをもらった時でした。次男死亡。なんだって？お兄ちゃんの NG ワードの一つは、チョコだよ！ビターはそれを狙ってわざとチョコを渡したのね。そんな、兄さんの優しさだと思ったのに。戦争開始。どうやらビターは本気で罰ゲームが嫌らしく、珍しくこの戦いに勝ちに来ているようです。掃除断固拒否。あんた綺麗好きなのに意外ね。屋敷中、無理絶対。屋敷は広いからね、気持ちはわかるわ。お兄ちゃんとお姉ちゃんはあと一つでアウトだ。私が優勝する可能性大だにゃ。確かにビターとガーナはまだ無傷だものね。ムカつくね。だけど僕はもう何も言わないよ。無言を貫く。仕事支障。そうだよ、この後の仕事の作戦も立てないとだし、ちゃんと喋ってよね。私とカカオは無駄な会話はしたくないの。今回の作戦はガーナが決めなさい。次女決定。私がリーダーみたいでいい気分だにゃ。あ、じゃあみんなが私をサポートする作戦。詳細不明。ガーナ、もっと詳しく作戦を決めてくれよ。そうよ、どうやって敵を倒すか決めてくれないと失敗するわ。じゃあ爆弾でドッカーンって感じで。言ったわね、ガーナ。次女死亡。え？どういうこと？ガーナの NG ワードは爆弾とドッカーンさ。つまり同時に2個言ったんだ。そんにゃー。こうしてカカオたちの罠に引っかかり、ガーナは一発で脱落してしまうことに。調子に乗るからよ。これでガーナは罰ゲーム確定。別に私一人じゃないでしょ。どうせ私が罰ゲームを受けることは変わらない。ならみんなに NG ワードを言わせてやる。ガーナの罠になんて誰も引っかからないよ。さ、仕事へ行こう。早急退散。そうね、さっさと仕事を終わらせて帰りましょう。ちょっと待ってよ。こうしてカカオたちは修行を終えて、そのまま仕事へと向かったのでした。敵のアジトに着いたね。次女陽気。だってもう私の罰ゲームは確定してるんだもん。あとはお兄ちゃんたちで誰が勝ち残るのかを楽しく見るだけだよ。なるほどね。でもこのままだとビターが独り勝ちしてしまうわ。この仕事中の序盤に兄さんに NG ワードを一つは言わせたいね。仕事に来たカカオたちでしたが、頭の中は NG ワードのことばかりでした。仕事は失敗できないから、NG ワードのことを考えるのは一切やめよう。見てる私にとってはつまらないの。いつもうまくいくし、兄さんの奇襲でターゲットを捕獲する作戦でいいかな。カカオはビターをはめようとしてるのね。そうね、いつもそれでうまくいくからそうしましょう。今は仕事に集中よ。マジ了解。あれ？これってもしかしてビタお兄ちゃんに NG ワードを言わせる作戦？そしてカカオとショコラは仕事に集中をしているふりをしてビターをはめることにしたのです。やあやあ、最低な組織のボスさん。なんだてめえら。てかこの部屋に来るまでに俺の部下がいたはずだろ。そいつらは全員私の睡眠ガス爆弾でぐっすり眠ってるにゃ。今回の私たちのターゲットは、ボスであるあなただけだからね。くそ！お前ら、全員消えろ！アンヤのつぶて。う、ビタお兄ちゃんナイス！兄さんありがとう。よくやったわ。作戦通り、カカオたちがおとりになり、透明になったビターが敵を背後から襲うことに成功。ですが、この時のカカオとショコラは別のことで喜んでいました。あ、ちょっと待って。次女何事？ビターお兄ちゃんの NG ワードの一つって、ア
今夜のつぶてじゃん。兄さん引っかかったね。防ぎようがない不意打ちという意味のアンヤのつぶて。それを言わせるために私たちはこの作戦を進めたのよ。マジ不覚。NG ワードのことは考えずに仕事に集中するって言ってたのに、悪い二人だにゃ。こうしてそれぞれ NG ワードが残り一つとなった。カカオ、ショコラ、ビター。いつの間に俺は捕まったんだ。あ、目覚めたにゃ。こいつどうする？いろいろと情報を聞き出してから殺さないといけないのよね。ああ、そうだね。次男、拷問。そうだね。拷問は僕の得意分野だ。さっさと終わらせてね。仕事をしながら NG ワードを意識するのはもう疲れたわ。拷問は久々だから、楽しみだね。お兄ちゃんが怖いにゃ。ナイフ一本で地獄を見せてあげるよ。仕事を終わらせるため、カカオが敵を拷問して情報を聞き出すことに。次男死亡。え？あ、ほんとだ。お兄ちゃんの残ってる NG ワード、地獄だもん。なんだって？ビーターがカカオに拷問を任せたのは、地獄と言わせるためだったのね。そんな、次男復讐。ビターからの仕返しで、カカオは二つ目の NG ワードを言ってしまい、脱落してしまったのです。俺の拷問はなしになったってことですか？そんなわけないだろう。え？僕は今ゲームに負けてすごくイライラしてるんだ。予定以上に苦しませてあげるよ。地獄、地獄、地獄！うわぁ、お兄ちゃんが拷問でストレス発散してるにゃ。早急帰宅。そうね、私たちは先に帰りましょう。そして、ストレス発散をするカカオは一人残り、他の子供たちは先に帰ったのでした。ただいまー。お帰り。NG ワードを言ってしまったカカオはアジトで暴れていたようね。ええ、そうよ。なんだかんだビターが積極的にカカオやガーナをはめてたわ。至極当然。ビターはこういうゲームはいつも勝ってるからね。さすがだわ。私はいつもすぐ負けちゃうからな。お兄ちゃんたち強いから羨ましいにゃ。あと10分で24時になってゲームが終わるわ。今回のゲームの勝ちは私とビターの二人のようね。勝利確定。なんだかそれはつまらないわ。だから少しだけ時間を延長しましょうか。はあ？ふざけんじゃないわよ。マジ勘弁。時間を延長するというシュガーの提案にさすがに怒りをあらわにしたショコラとビター。ちょっと待った！お兄ちゃん？ってそんなに笑顔でどうしたの？そんな時、満面の笑みのカカオが突然家に帰ってきたのでした。カカオの満面の笑みなんて不吉な知らせに決まってるわ。マジ震え。今の話全部聞いてたよ。姉さんも兄さんもアウトだ。なんですって？意味不明。あ？あ、本当だ！だってお兄ちゃんとビタお兄ちゃんの残りの NG ワードはふざけんじゃないわよとマジ勘弁だもんね。嘘でしょ。マジチェック。マジ勘弁とふざけんじゃないわよを言わせるために時間の延長を提案したのよ。まさか引っかかるとはね。そんな、ずるいわよ。超理不尽。気を抜く二人が悪いのさ。えへへ。全員で潔く母さんからの罰ゲームを受けようじゃないか。NG ワード禁止ゲーム、面白かったわね。自分の口癖には気をつけないと、俺も一発でアウトかもな。面白そうなので、私と勝負してみます？いいぜ。じゃあコツエ、NG ワード決めてくれよ。いいわよ。ゾーンの NG ワードは、これね。はい、案内人さん。なるほど、いいワードですね。ゾーンは
これね。あんな兄さんの口癖的にはこれが一番じゃない？いいじゃねえか。でもこれ数が多い方が楽しいよな。他に刺そうとしたら誰だろうな。そうですね、こういうのは統括主任が強そうですけど。案内人さんの NG ワードは統括主任だったからな。ナイスだぜ、こっち。これは珍しく案内人さんの負けね。もう二人ともからかうのはやめてくださいよ。黒猫ファミリーのみんなも今度友達とやってみてね。それじゃあまた、バイバイチーン。全員で潔く母さんからの罰ゲームを受けようじゃないか。カカオムカつくわね。超不愉快。まあまあ、結果は変わらないんだし、みんなでやれば掃除もあっという間に終わるよ。ちなみに屋敷の掃除は普段全て父さんが担当してるの。武器のメンテナンスも含めてね。つまり雑にやれば次の日には父さんが珍しくブチギレるかもね。さあ、地獄の屋敷掃除修行へ行きなさい。くっそー！ねえ、最近この辺りで起きている殺人事件知ってる？犯人は古いおもちゃで子供を家に誘って殺すらしいよ。古いおもちゃで家に行く子供もどうかと思うぜ。今の時代はスイッチとか PS5 だろ。確かにせっかくなら新しいゲームで家に誘ってほしいよね。ねえ君たち、このおもちゃで一緒に遊ばない？え？こんにちベーゴマ、ミステリー案内人です。ベーゴマって昔日本で流行ったおもちゃだよな。ゴクちゃんよくご存知で。たまに地獄の囚人が自分でベーゴマやらメンコやら作って息抜きに遊んでいるのを見かけるからな。もちろん全部没収して目の前でぶっ壊すけど。きっちりお仕事をしていて感心です。今日はそんな昔流行ったおもちゃに関するお話ですよ。それではどうぞ。この人ってまさか。さっき言っていた古いおもちゃで家に誘って殺す殺人鬼か。これは奇遇だね。赤髪の彼は殺し屋一家、アルカラム一族、次男のカカオアルカラム。どうやらその日、友達と公園にいるところを怪しいおじさんに話しかけられたようです。ほら、おもちゃがたくさんあるよ。おじさん家に来ない？そんな古そうなおもちゃには興味ないです。なんだって？それに、知らない人にはついて行っちゃダメってお父さんに言われているんで。そうだね。だから僕たちは、君にはついていかないよ。怪しすぎる。古いおもちゃだなんてふざけるな。ナイフ。このおっさんやっぱり殺人鬼じゃねえか。古いおもちゃでも楽しめよ。こうして怪しいおじさんがナイフを取り出し、カカオたちを襲ってきた瞬間、なんだこれ、眩しい。助けて。カカオたちは突然謎の光に包まれたのでした。あれ、ここは。何この格好、超古臭いんだけど。周りの景色もおかしい。それにさっきいたおっさんもいないぞ。どうなってるんだ？ん？これは何だい？気づけば古い時代の公園にいて、服装も古いものになっていたカカオたち。目の前には、なんとたくさんのおもちゃが入った段ボールが置いてあったのです。なんか、古臭いおもちゃがたくさんあるよ。なんでこんなものが？僕たちはあの古いおもちゃ好きのおじさんの誘いを断った瞬間、光に包まれてここに来た。もしかしたら、ここにある古いおもちゃで遊べば、元の世界に戻れるのかもね。そんなことってある？でも、他にすることはないしな。ものは試しだ。やってみようじゃないか。こうしてカカオたちは目の前にある古いおもちゃで遊んでみることにしたのでした。1、野球盤。何これ？
野球場のおもちゃか？1958年に発売された野球盤っておもちゃみたいだよ。ボードゲームで野球を楽しめるようだ。それならテレビゲームでいいじゃねえか。ま、やってみようじゃないか。このレバーを使えばボールを投げられるのね。どりゃーい！やった！空振り！くそわ！もう一丁！なかなかうまいじゃないか。二球目いくよ！えい！うわ！なんだ？曲がったぞ！説明書によると、ホームベースの直前に磁石が仕込まれている部分があって、カーブやシュートといった変化球も投げられるらしい。これでツーストライクだね。次は絶対打つ。よし、これで決めてやるわ。絶対負けねえ。って、今度は消えた。これは消える魔球だね。ホームベースの直前にある部分が開いて、ボールが吸い込まれるからバッターは打てないんだ。空振り三振！やったー！くそー、負けたー。古いおもちゃは案外楽しいね。2、ホッピング。次はこれだ。何それ？俺も初めて見たぞ。これはホッピングというおもちゃだ。現代でもあるから僕は見たことあるよ。どうやって使うの？こんな風に乗って跳ねて遊ぶんだよ。何回飛べるか友達と競ったりもできるんだ。カカオくん上手！おいおい、跳ねるだけのおもちゃってつまんなくないか？こんな風に片手を離したり、両手を離したりして飛ぶこともできるんだ。うわー、すごい！おー、面白そうじゃん！俺にもやらせてくれ！いいよ。おー、なかなかに難しいな。カカオくん、これ以上高くは飛べないの？飛べる高さにはある程度の限界はある。だからこれを使おう。なんだそれ？爆弾だよ。ポケットに入っていた。なんでそんなものが入ってるの？まあまあ、細かいことは気にしたら負けだよ。ほら、爆弾だ。うわあ！爆弾と一緒に使えばホッピングも最高だね。そんな使い方するの、カカオくんくらいだよ。3、スリンキー。爆弾でぶっ飛ばすなんてひどいじゃないか！ごめんごめん、偶然爆弾があったからさ。お詫びに次のおもちゃは君が先に遊んでいいよ。なんだそれ？1960年代に流行ったスリンキーっておもちゃみたいよ。階段から落とすと一段ずつ自分で降りていくみたい。面白そうじゃん、やってみようぜ。おお、すげえ。まるで生き物みたいね。ゲームがない時代でこのおもちゃは刺激的だろうね。あ、終わった。でも遊び方これだけか。いや、他にもあるよ。え？どんなの？ほら、こんな風に一人でも遊べるんだ。おお、カカオすげえ！生き物を操ってるみたい。あと、こんなこともできるよ。えい！そう言ってカカオはスリンキーを伸ばします。するとスリンキーが箱に当たって遠くへ飛んでいきました。まるでトイストーリーのスリンキードッグみたいだ。いい武器になりそうだね。いい武器になるっていうのは殺し屋的には素晴らしい着眼点だ。あの子は見込みがあるかもしれないって。いけないいけない、つい母さんみたいなことを考えちゃった。4、ウォーターゲーム。次も1960年代に流行ったおもちゃだよ。なんだそれ？説明書もないんだね。これは説明不要のおもちゃ、ウォーターゲーム。ボタンを押して空気を吹き出し、水中の中の輪を棒にかけるんだ。ガク、それだけ？ふざけんなよ。昔のおもちゃって単純なのが多いよね。実際にやってみたらハマるかもよ。ほら、どうぞ。まあ一応やってみるか。どりゃ、ありゃ、うっ。なかなかに難しいね。ボタンを押す強さを変えると空気が吹き出す強さも変わるみたいだよ。
それで調整するんだ。よし、あと一つだけだ。いけるぞ。ヘクチュン。うわって、ああ。落としてしまってまた一からやり直しになったね。そんな。ごめんごめん、ついくしゃみが。ウォーターゲームをするときはかなり集中力が必要だ。クリアを目指すなら誰にも邪魔されないところでやるのが一番だね。5. アメリカンクラッカー。次はこれ、1970年代に流行ったとされるアメリカンクラッカーだ。アメリカンクラッカーということはアメリカのおもちゃなのかな？そうみたいだよ。アメリカで大流行したから日本のおもちゃ会社が発売したんだ。へえ、アメリカで流行ったおもちゃなら面白さも期待できそうだな。どうやって遊ぶの？こんな風にプラスチック製の2つのボールをカチカチ当てて楽しむおもちゃだよ。え？それだけ？説明書を読んだ感じそれだけだね。カチカチと音が鳴るからカチカチボールとも呼ばれていたらしい。おいおい、嘘だろ？超つまんねえじゃん。何か他にはないの？早く振れば上下で弾が当たってすごい速さで音が鳴るらしいよ。やってみたらどうだい？よし、俺がやってやる。おらららららい。顔が真っ赤だよ。うまいじゃないか。その音も心地いいし続けておくれ。うわー、パワー。私たちは次のおもちゃで遊びましょう。そうだね。俺を放置すんな。6. ペーパーローリング。次はこれだ。名前はペーパーローリングというらしいよ。ペーパーローリング？ただの棒にしか見えないぞ。確かに見た目はただの棒だよ。だけどこうやって手首のスナップを効かせて振ると伸びた。髪が何層にも巻かれていてこんな風に伸びるんだ。一瞬で伸びる様子がカメレオンの舌みたいだからカメレオン棒とも呼ばれているようだよ。伸びる剣ってかっこいいじゃん。これでチャンバラとかもできそうだし。紙でできていて危なくないから二人でやってみるといいね。よし、行くぞ。らっしゃい。君、さっきから掛け声が独特すぎないかい？この方が力が入るんだよ。らっせらい。強い。このままじゃ。女の子が男の子に圧倒されるのは仕方ない。ピンポイントで弱点を狙うんだ。弱点はここだ。あおお、やった、勝った。男はそこを突かれると絶対負けるからね。うくそ。7. 巻き玉鉄砲。さっきはごめんね。もう大丈夫だ。やっと弾が上がってきたぜ。弾といえば次はこんなおもちゃだよ。巻き玉鉄砲だ。銃？ちょっとカカオくん、危ないよ。大丈夫。これは弾を発射するものではなく音を楽しむおもちゃだよ。ほら。うわー、びっくりした。本当に音が鳴っただけだね。どういう仕組みなんだろう。火薬が埋め込まれた葉巻が装着されていて、引き金を引くと金具が火薬を叩いて音を鳴らしているんだよ。プルー。楽しいぜ。連発もできるんだね。あれ、カカオくんのポケットにもう一つ入ってるじゃん。貸して。あ、ちょっと待って、それは。行くよー、バーン。うわー。え、今弾が出なかった？これは僕が普段から持ち歩いている私物で、本物の銃だよ。なんで本物の銃を持ち歩いてるの？まあ、いろいろあるんだよ。深入りはなしでお願いしたいところだね。じゃないと、次は本当に、君たちに当てないといけなくなるから。ね。やばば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 。絶対、誰にも言わないから。ふふ、ありがとう。それじゃあ再開しようか。8. バトル鉛筆。次は1990年代から流行ったこの鉛筆だよ。なんだよそれ、ただの鉛筆じゃねえの？待って、
何か文字がいろいろと書いてあるよ。これはバトル鉛筆っていうみたいだ。これをサイコロみたいに転がして一番上に出たところに書いてある文字で勝負するんだ。あ、ここに相手に50のダメージって書いてる。この鉛筆のこの部分には HP 全回復って書いてるね。鉛筆を順番に転がし続けて相手の HP をゼロにした方が勝ちなんだ。面白そうじゃん。じゃあ HP100 でやろうぜ。えい、あ、二人に70ダメージだって。おいおい、いきなりかよ。次は俺だ。うわ、 HP 全回復だぜ。カカオだけ HP 残り30でピンチだな。僕なら大丈夫さ。ほりゃ、全員に1000のダメージ。おいおい、マジかよ、負けたぜ。イエーイ、僕の勝ちだ。あれ、その数字マジックでゼロが2つ書き足されてない？おお、本当だ。カカオ、ダメージ10なのを自分で1000に書き換えたな。次のおもちゃで遊ぼう。話をそらすな。9、ベーゴマ。最後はこのベーゴマだよ。台の上でコマを回して、最後までコマが回っていた人が勝ちだ。台から落ちてもダメなのね。でもこのコマってどうやって回すんだ？そのまま手でやるのか？この紐を巻きつけて回すんだよ。みんなでやろう。オッケー。じゃ、せーので、ベーゴマを台の上に回そう。せーの。あれ、カカオくんのだけなんか違うやつじゃない？なんだよそれ。ベーゴマは古いおもちゃだけどね。現代版ベーゴマとしてベイブレードがあるんだ。一つだけ入っていたから僕が使ったんだよ。ずるいよ。明らかにベイブレードの方がベーゴマよりも強そうじゃねえか。そりゃそうさ。ベイブレードはベーゴマに改良を加えたおもちゃだからね。古いベーゴマには負けない。私のコマが吹っ飛んだ。俺のもだ。待て。これで古いおもちゃは全部楽しめたね。さて、二人がベーゴマを取りに行っている間に、僕はお片付けでもしておこう。ねえ君、このおもちゃで一緒に遊ばない？この男はさっきの男と同じ顔。カカオが一人で片付けをしていると、最初に話しかけてきた怪しいおじさんと同じ顔の人が話しかけてきたのです。ほら、おもちゃたくさんあるよ。おじさん家に来ない？その顔、まさかこの場所でも君と出会うとはね。一体何の話だい？いいからおじさん家においでよ。もしかしてここは過去で、君はあの男の祖先かい？もしそうなら、未来の被害者をなくすため、ここはやっつけた方が良さそうだね。ちょっと坊や、巻き玉鉄砲は人に向けちゃダメだよ。残念だけど、これは巻き玉鉄砲じゃなく本物の銃だよ。どうして本物の銃を子供の君が？というか危ないよ。危ないのは君の存在だよ。消えておくれ。さて、元の世界に戻れるかな。あ、またあの光だ。怪しいおじさんを倒したカカオはまた謎の光に包まれました。あれ、ここは戻ってきた。どうやら仮説は正しかったようだ。あそこにあった古いおもちゃで遊んだから戻ってこられたんだよ。何が起きたかわからないけど、君たちおじさん家においでよ。遊ぼう。このおっさんまだいるぞ。どうしよう、腰が抜けて動けない。古いおもちゃでも楽しもうよ。こうして怪しいおじさんがナイフを取り出し、カカオたちを襲ってきた瞬間、うわぁ、今度はなんだこれは。今回は怪しいおじさんだけが謎の光に包まれたのでした。昔のおもちゃもなかなか楽しめそうなやつばっかりだったな。今度一緒に遊ぼうぜ、一斉さん。もうお仕事が終わったらですからね。ゴクちゃんはアニメとかゲームとかすぐ夢中になっちゃうんですから。
へえ。さて、あの後あの危ない男はどうなったかは、この後のおまけでご覧ください。それでは、バイバイチーン。あのおっさんが消えた！どういうことだ？わからないけど、助かった。やっぱり僕が殺したあの男は、さっきの男の祖先だったんだね。だから今の男も消えたんだ。殺した？カカオ、一体何の話だ？何でもないよ。けどもうあの殺人鬼はこの世に存在しなくなった。これでこの街も平和になり、安心して遊べるね。後で母さんに二人の記憶をいじってもらわなくちゃ。ふふふ。なんかよくわからねえけど、不気味な笑みを浮かべてやがる。カカオの存在の方が危険な気がしてきた。わかる。でも、誰にも言っちゃダメだよ。わかってるよ。お姉さん、キャバ嬢体験してみない？まだ、興味ないわ。お姉さんならナンバーワン間違いないけどな。コン、全身メンテナンス、ミステリー案内人です。全身メンテナンスって何？私の場合は主に整体ですね。日々の激務で体がゴリゴリのバキバキなので。なんだ、びっくりした。興味はありますけど、なかなか勇気が出ませんね。さて、今日はそんな整形に関する怖いお話です。それではどうぞ。おはようございます。よろしくお願いします。こちらこそよろしくお願いします。これは社会勉強よ。決して自分の実力を試したくなったわけではないわ。なんと、街で声をかけられたイメリアは気分でキャバクラに体験入店。目指すはもちろん、やるからにはこのお店でナンバーワンを目指すわよ。とにかく今日の売り上げ1位を取らなきゃ。イメリアさんは今回1日体験入店ということで、よろしくお願いします。はい、よろしくね。早速なんだけど、このお店のことを教えてくれる？基本的には誰かのフォローとしてイメリアさんには席についてもらいますが、指名された場合はフォローではなく、その方の元へ行って接待をお願いしますね。初日に来るかしら。しかも私みたいな体験入店の人に。それに売り上げってどれくらい出せたらすごいのかしら。はい、今日はお休みなのですが、ミオというキャバ嬢がこの店のトップになります。平均的に1日1000万、すごい時は1億以上の売り上げを出すほどの人気なんです。え、そんなにすごい人がいるのにお会いできないのが残念ね。ええ、でも気になったらぜひうちのお店のキャバ嬢にでもなってください。考えておくわ。はい、ではこちらでメイクをお願いします。ドレスは今回貸し出しますね。ありがとう。お待たせしました。イメリアさん、こちらで。ああ、どうかしら、ちょっと変かしら。いえ、かなりお綺麗です。これなら売り上げも。お世辞でも嬉しいわ。ありがとう。女神だ。え？ああ、まずはあちらの席のフォローお願いします。はい、失礼します。大井さんです。大井さんって言うんですね。素敵な名前。私はイメリアって言います。よろしくね。唐揚げとあそこの命一つちょうだい。うん、唐揚げはすぐに作って持ってきてあげるわね。命なんて物騒なこと言わないの。ボイさん、熱々の唐揚げ大井さんに作ってあげて。はい、かしこまりました。その後も順調に先輩キャバ嬢のフォローをしていくイメリア。出しゃばりすぎず、さりげない言葉やうまい立ち回りで、お客様だけでなく先輩たちも気分よく接客を進めることができています。すると。いらっしゃいませ。どうも。どのキャストをご指名ですか？この子初めて見るね。はい、体験入店の子で。指名できる？かしこまりました。イメリアさん、ご指名です。え、私に？はい、不安なら誰かにフォロー入ってもらえますか？一人でも大丈夫よ。
失敗しても体験入店だし。何かあればすぐに黒服を呼んでくださいね。ではこちらにお願いします。ご指名ありがとうございます。イメリアです。体験入店の身分なのでお手柔らかにお願いしますね。これぐらいフレッシュな子がいいね。黒服さん、ごゆっくりどうぞ。何か頼む？じゃあまずはワインでも一杯いただこうかな。はい、あら、すごくいい飲みっぷりだけど、一杯目からそれで大丈夫？キャバ嬢は客に飲ませてなんぼの商売だろ。りょうたさんが潰れてしまってはお話できないじゃない。そんなの寂しいわ。うまいこと言うもんだ。本当に体験？勧誘に連れてこられただけだもの。なるほどね。気分転換にね。最近ちょっとむしゃくしゃしちゃって。りょうたさんも会社で嫌なことがあったの？そうなんだよ、実は。その後も男性の話を親身に聞くイメリア。だんだんと心を開いていったのか、男性は仕事場での愚痴をこぼしていくのでした。その分お酒もどんどん進んでいきます。なのに上司と来たらよ。そろそろ飲みすぎじゃない？大丈夫？ただでさえ仕事でイライラしてうまくいかねえってのに、彼女までわがままなもんだから。彼女さんがいるのね。残業で忙しいのに構えだとか連絡がないだとか。少し重いのね。そうなんだよ。ああ、イメリアちゃんみたいに話を聞いてくれる癒し系な彼女だったらな。癒しだなんて嬉しい。イメリアちゃん体験なんだよね。ええ。明日からはいないの？考え中かな。気に入った。今日が最後になってもいいから僕にドンペリを入れさせてくれ。え？ドンペリ入りました。料客に当たったのか、なんとイメリアはその日の最高売上を記録。華々しいキャバ嬢デビューとなったのでした。そして営業終了後、黒服に呼び出され。お願いです。ちょっと顔を上げてください。ぜひともうちで働いてはくれませんか？この通りです。それにフォローに入ってもらったキャバ嬢からの評価も高かったんです。ここで辞めるなんてもったいないですよ。まあ飽きたら辞めればいいし、結構いいお金が入るのよね。わかりました。え？今日の売り上げは全額差し上げます。ですからしばらくうちで働いてください。お願いです。そこまで言うなら。こうしてイメリアはしばらくキャバ嬢として夜の世界に飛び込むことになったのでした。今日もよろしくお願いします。イメリアさん、今日も期待していますよ。体験入店の日は本当にたまたまで。あなたが噂の新人かしら？ん？昨日お話ししたうちのナンバーワンですよ。ああ、あなたが。ぜひ学ばせてくださいね。ま、80点かしら。え？ビジュアルの話よ。そうね、鼻をもう少し高くしたり、頬骨の整形なんかしてみたらもっと可愛くなりそうよ。あら、整形に偏見があるのかしら？そういうわけでは。私はミオよ、よろしく。よろしくお願いします。じゃあ先に行ってるわ。イメリアさんはメイクの方へ。ええ。ミオさんって言ったかしら？ナンバーワンなのに感じ悪い。ミオのことは気にしなくていいわ。え？あの子ちょっと売れたからって顔だけじゃなく全身整形しているの。そうなんですね。自分だけで完結したらいいのに、人にまで指摘するもんだから。ああ、それでさっき。そうなの、もう元の顔がどんなだったか誰もわからないわ。でも綺麗ではありましたね。あら、意外と傷ついてないようでよかったわ。キャバ嬢の世界ではその図太い神経大事にね。メンタルは鋼なんです。ご忠告ありがとうございます。お名前は？さくらよ。私はイメリア、よろしくお願いしますね。よろしく。ああ、あと指名客には気をつけるのよ。それは一体どういう？
イメリアさん、早速ご指名です。今行けますか？はーい、行けます。この時、サクラからの忠告をあまり気にしていなかったイメリア。そのまま席に着くと、昨日の指名客がやってきていました。やあ、イメリアちゃん。リョータさん。残ることにしてくれたんだね。嬉しいよ。リョータさんが私に自信を持たせてくれたからかしら。ははは、お世辞でも嬉しい。ほんと癒されるな。今日もゆっくりしていってくださいね。うん、じゃあ早速ボトルでいっちゃおうかな。昨日もたくさん入れてもらったのに悪いですよ。あの後実はね、彼女と別れたんだ。だから彼女のことを忘れるためにもさ、お酒に付き合ってよ。もちろんです。僕実は、実はこの男性、若手実業家として成功している人間。お金はたんまりあるそうで、彼女には財布として利用されていたこと、周囲にもバカにされていたことを告白したのでした。そんなひどいこと。でも気づかなかった僕もバカなんだ。いえ、ひどいことをする人が悪いに決まっています。やっぱり好きだ。彼女さんのこと、すぐには忘れられないですよね。違う、君のことが。なんと、酔っ払ったリョータがイメリアの体に触れようと手を伸ばしてきたのです。もちろんお店の決まりでお触りは禁止。イメリアはそんなリョータの手を取り、こう言いました。リョータさん、ダメです。なんで？お店のルールでそうなっているって言いたいんですけど。私、酔っ払った勢いでお触り OK するような軽い女じゃないですよ。目が覚めたよ、イメリアちゃん。ごめんね。分かってくれたらいいんです。イメリアちゃん。よし、ドンペリ行っちゃおう。ドンペリ入ります。その後、リョータさんの話を聞き終えたイメリアは、新たに入った指名客のもとへ。イメリアちゃん、行っちゃうの？ごめんなさい、別の指名が入ったみたいで。こういうお店だもの、独り占めできないよね。うん、また来るよ。私でよければお酒が飲み終わるまでお付き合いするわ。ミオさん、新人の尻拭い、先輩がするべきでしょ。でも、ささ、飲みましょう。はい。そしてその日の営業終了後。すごい、イメリアさんの実力は本物だ。あら、あんたミオと並ぶなんてやるじゃない。ありがたい話ですね。だからこそ気をつけるんだよ。あら、新人ちゃんやるわね。ミオさん、今日はフォローありがとうございました。いいのよ。それより黒服。はい。明日、明後日とお休み、いただけるかしら。ヒアルロン酸注射を打ちに行きたいのよ。わかりました。新人ちゃんも一緒にどう？鼻先、顎先、他にもいろいろ直した方がいいわよ。私はまだ整形に使えるほどお金の余裕がなくて、ミオさんが羨ましいです。あら、そう？じゃあ、私はお先に。私があの新人と同列だなんて、整形していない、何の努力もしていない子に追いつかれるだなんて屈辱よ。もっと綺麗にならなくちゃ。それから数ヶ月、イメリアは順調に固定客を増やしていき、ナンバーワンのミオの成績と並走を続けました。その度にミオから顔面についての嫌味を言われるものの、イメリアにはノーダメージ。今日も成績トップはミオ&イメリア。もっと売り上げを伸ばしたいなら、胸を包胸したら。ミオさんの胸は大きいですよね。別の日にはついに、なんとついにイメリアが本日トップ。たまたまです、本当に。ふぅ。ミオさん、黒服、今度は1週間お休みをもらうわ。じゃあお先。やるじゃない。さくらさん、でもミオさん、なんだか。放っておきな、きっと今度は整形でもしてくるんだろう。以前も鼻をいじってましたよね。
そんな頻繁に。イメリアの気にすることじゃないよ。さ、今日は帰りな。さらに一週間後、ミオは唇、目の整形をして復帰。まだダウンタイムらしいが、これくらいどうってことないと言い張り、そのまま出勤。他のキャバ嬢たちもざわつき始めます。ミオさん、さすがにやりすぎじゃない？ダウンタイム中だからにしてはちょっと、ね。はい、皆さん、それぞれ持ち場に戻ってください。今日もよろしくお願いしますね。わかりました。どうも。いつもありがとうございます。イメリアさんお呼びしますね。ああ、いえ、その…はい？どうされましたか？今日は、ミオを指名で。え？あら、リョータ来てくれたのね。こっちこっち。なんと、イメリアの固定客であり、太客であるリョータさんが指名替え。ミオはそれを知っていたかのように、VIP席へ案内します。リョータさん？この間注意したことで嫌われてしまったのか。でもそれ以降も普通にお客さんとして来てくれていたし、違和感もなかったはず。そう考えているイメリアでしたが、VIP に入るミオと目が合います。ふっ、ミオさんの仕業ね。あっちゃー、ついにやられちゃったか。さくらさん、あの子は太っ腹のお客さんに目をつけては、他のキャバ嬢から固定客を横取りしていくのよ。それって許されるんですか？太客ばかりだからね。売り上げがガクンと減ると店が成り立たない。暗黙の了解となってるんだよ。初めてのお客さんでしたので少しショックですけど、切り替えて頑張ります。イメリアなら固定客が他にもいるし大丈夫だよ。その日の売上トップはもちろんミオでした。さらにこの日を皮切りに店の客層はどんどん悪くなっていったのでした。今度はどうした？もうやめてやる。なんで急に？常連のあのお客さんがセクハラを。あのお客さんだけじゃないわ。最近お店に来る客のほとんどが連絡先目当て、同伴目当て、体目当て。見てよこのメッセージ。これはひどい。限界を迎えたキャバ嬢の携帯を確認すると、体を要求するメッセージばかり。今までは日常会話やもっと健全なやり取りが多かっただけに、精神的に異常をきたしてしまったのである。どうしたの？大丈夫？イメリア、私もう限界。私も最近の客層がおかしくなっているのは感じています。ただ売り上げは伸びている。そのせいで変な客の割合が増えたのかと思っていたが、常連客もとなるとそうではなかったみたいですね。原因究明に努めます。原因ね。今度は何？非常ベルの音が鳴ったかと思えば、お客さんのいる方から悲鳴やわめき声が聞こえてきたのです。黒服たちが急いで駆け寄ると、リョータさん、てめえ絶対に許さねえ。そこには大暴れするリョータの姿が。怒りの矛先にいる女性は、あんな女性いたかしら？ミオだよ。え、ミオさん？あれはやりすぎだね。元に戻らないだろう。え？客との関係も顔もだね。てめえ散々俺に貢がせておいて。いや、やめて。こっちは借金だって作ったんだぞ。他の客も紹介した。他のキャバ嬢は体に触れさせてくれなかったぞ。俺は危ない客と思われて出禁にされた。言ってることが違うじゃないか。何よ、売れるために体を使うなんてよくあることでしょ。あんたらおじさんの努力が足りないんじゃないの？はぁ、あ、何よ。お前、私に指名変更したらいい思いさせてやるって散々言ってたくせによ。結局一度きりで俺の金で整形三昧。店を通さず渡した金もあったよな。その胸も偽物だろ。整形をバカにするの？これは努力よ。努力？努力よ。お金をかければかけるだけ綺麗になるの。そうすればお客さんも喜んでくれるわ。どうやらミオが無茶な営業をしていたことが原因でトラブルにまで発展していったよう。
言われたことと違うと不満がたまった男性客たちが一気に押しかけてきたのでした。さらに、綺麗？今のお前のどこが綺麗でしょ？ほら、私の顔！鏡見ていったら？そう、ミオの顔は整形のしすぎで、イメリアが入店した当時の面影は全くなし。整形のしすぎで口が裂けてしまい、顔も誇張して描かれる色紙画家のイラストくらい、デコボコのある顔。魔女のようにとんがった鼻。整形依存症の域を超えるかのような変貌ぶりは一目瞭然。ところが、本人の意思では判断できないところまで来てしまったようです。さらに苛立ちを隠せない良太さんは、持っている瓶でミオを殴りつけようとします。ここで働けなくしてやる！え？イメリアちゃん？良太さん、もうやめてください。そいつの味方をするの？いえ、そうではありません。じゃあなんで？もちろん今回の件はミオさんが悪いと思います。本来お店側では NG としていることで、お客様の気を引こうとして、指名の横取りまで。それを暗黙の了解としてきたのは、うちのお店の日でもあります。そうだ！その女が悪い！でも、何度か通われていた皆さんなら、NG 行動について理解があったはずです。そこは理性の効かなかった皆さんの人も言えませんか？でも、それに、あなたが暴力を振るってしまったら、悪いのは良太さんになってしまうんですよ。今回のことは、皆さんに非がない形で収めたいんです。どうか。僕らからも謝罪を。この度は、うちのミオが申し訳ございませんでした。僕は、なんてことを。ごめんなさい。ふっ。何をみんなして、友情ごっこかしら。寒いわね。ミオ、あなたは反省していないのですか？する必要がないわね。そうですか。じゃあ、決まりだね。ええ。さくら、あんた急に生意気ね。元ナンバーワンだからって調子に乗らないでちょうだい。元ナンバーワン？昔の話だね。さくらさん、ご判断を。ミオ、あんたは今日限りでクビだよ。はぁ？同僚としてじゃない。この店の代表としての判断だよ。え、さくらさん代表だったの？ナンバーワンなんて称号どうでもよくてね。抜かれた瞬間気楽になったからやめようと思ったんだけど、前の代表に声をかけられてこの店を任されたんだよ。ありえない！そんなこと！なんと言おうがクビだ。それに、この町からは出禁にさせてもらうよ。はぁ？黒服の本当の怖さ、あんたが一番知ってるだろう。こんな店、出て行ってやるわ！そう捨て台詞を吐くと、ミオは一目散に店から出て行きました。さあ、皆さん、お騒がせしました。今日のお代はうちが持ちますので、どうぞ気の済むまでゆっくりしていってくださいね。ああ、お触りは NG ですよ。桜の一言で活気を取り戻した店内。その日を境に元の雰囲気を取り戻していったのでした。イメリアがナンバーワンキャバ嬢なんてすごい。あ、でもむしゃくしゃしたって一体何かしらね。多分銀髪眼帯のデリカシーなし男じゃないですか。ああ、消えてるわ。それでは今日のお話はここまで。この後おまけでミオのその後についてお話ししていますので、気になる方は最後までお楽しみに。それではバイバイチーン。イメリア、今日で終わりなんだね。はい、お世話になりました。あれから数ヶ月、お店が元通りになった時を見計らって私はキャバ嬢を引退することに。というのも仕事が入っちゃったからなんだけどね。いつでも戻っておいで。あんたみたいな子がいると本当に救われるんだ。ありがとうございます。では皆さんお元気で。ちなみにその仕事先でミオさんらしき人から声をかけられた私。あなた、イメリア？どちら様ですか？ミオよ。ねえ、お願い、私お金が。さあ、
どなたですか？整形のしすぎで原型がない上に違法な注射も打っていたそうで、顔は腫れ上がり、顔面があられもない状態になっていたのは言うまでもない。出入り禁止になってるけど、きっと誰もこの人がミオだとわからないだけなんだろう。まあそれも全部自業自得だからね。それじゃ、さようなら。じー、なんなのこの人の視線、穴が開くんじゃないかってくらいまっすぐ見てくる。怖い。こん、あなただけ見つめてる。地獄の案内人、ゴクちゃんだぜ。なんだっけそれ、スラムダンクのエンディング？そうそう、お前もジャパニーズアニメに詳しくなってきたじゃねえか。あら、二人とも随分仲良くなったんですね。安心しましたよ。一世さん、お疲れ。いつも絡んでくるだけよ。ゴクちゃん、楽しく働くのは何よりですけど、うちの職場全部監視カメラがついてるので、あまりハメを外しすぎないように。マジで？やっべえ、超恥ずかしい。さて今日はビターがとある可視化トラブルに巻き込まれるお話です。それではどうぞ。私の名前はサチ、今はメイクの真っ最中。というのも、私は自分磨きが大好きで、日夜最高の自分について研究中。他人からの評価って目には見えないからこそ、自分が好きでいられる自分を常にキープすべきだと考えてるんだ。よし、出かけようっと。今日の私大丈夫かな。仕上がりに満足していると言っておきながら、やっぱり周りの目が気になってしまう。だって私より素敵な人はたくさんいるんだもん。お？何あれ？ふと電柱を見るとチラシが貼ってある。電柱を利用するなんて今時アナログだな。近寄って見てみると、そこにはシンプルな文章が書いてあった。視線の可視化アプリ、試運転中。他人の視線が気になるあなたへ？それ以上詳しい説明はなく、QR コードが記載されている。視線の可視化って、何それ？このアプリがあれば、そんなものが見えるようになるの？怪しいと思いつつ、好奇心が抑えられない。気づけば私はスマホを出して、コードを読み込み。アプリを立ち上げてみると、シンプルな画面が表示される。やがて画面の中心に、赤い丸を瞬きせずに30秒間見つめてください、と指示が出てきた。私はそれに従い、乾く目を我慢してじっと赤い丸を見つめる。なんだか頭がぐわんぐわんするような。30秒経つとアプリは勝手に閉じてしまった。え、なに？たったこれだけ？単なるいたずらだったのかな？時間を無駄にしたことに落胆してしまう。でもまあ、こんな非現実的なものを信じた私がバカだったんだ。ああ、もう行こう。あれ？気を取り直して歩き出そうとした私の目に、とんでもないものが飛び込んできた。矢印？通りすがっていく人たちの目から矢印が出ている。なんなのこれ？私が叫ぶと、一斉に矢印がこちらを向いた。はぁ！固まっている私を一別した人たちは、不思議そうに視線を外して去っていった。同時に、私に向いていた矢印も別方向を差し出す。今のって、間違いない。あの矢印は人間の視線を表してるんだ。あのアプリ、本物だった。赤い丸を見ていただけなのに、催眠術でもかけられたのかな。どういう理屈かわからないけれど、私は確かに他者の視線を可視化できるようになった。でも、私にはぴったりのアプリかも。自分がどう見られているか確かめるチャンスだわ。これ、もう少しサイズ小さいやつありますか？ええ、ございますよ。すぐお持ちしますね。このお店の店員さんは感じがいいな。ちゃんと私の目を見て話してくれる。対応も明るくて素敵だし、好印象だ。ここで服買っちゃおう。よし、次のお店。お客様、何かお探しでしょうか？ああ、実は、カバンを。
と言おうとしてすぐにやめた。なぜならその店員さんの視線に気づいたから。この人今私が身につけているものを素早くチェックしてた。服はもちろん、靴、カバン、アクセサリー、全部。ここは高価な商品を扱っているお店だから、私が客としてふさわしいかどうか見た、とか？お客様、本日はプレゼントをお探しですか？うちは割とお値段が高めのものが多いのですが、ご予算は？考えすぎじゃなかった！実は今、プチプラなものばかり身につけてるんだよね。今日はそういうものの組み合わせが可愛いと思ったからってだけの理由。でもこの店員さんにとっては、店にふさわしくないと判断する材料になっちゃったんだ。いえ、自分用です。新しいカバンを探してるんですけど。そう言うと、表面上は笑顔を浮かべているけど、明らかに面倒そうな空気を出している。いつもなら口下手の店員さんなのかな、くらいにしか思わなかったけど、視線がわかっちゃうともうダメだね。でも、今日はやめておこうかな。この前ここでお財布と靴を買ったばっかりだし。私がそう言うと、店員は仏頂面だった顔をパッと笑顔に切り替えた。ここで財布と靴を買うって言ったら、10万以上かかるからね。そうだったんですね。いつもありがとうございます。よろしければ新作のカバンを。いいえ、結構です。失礼します。私が店を出ると、店員は視線を右往左往させながら頭を下げていた。動揺しているのが矢印に現れていて、少し笑っちゃう。今度、店舗にクレームメール入れておこう。他にも身なりで判断されているお客さんがいるかもしれないしね。しゃあない。切り替えていこう。店員の接客は別として、意外だったのは、通りすがりの人は全然私を見てないということ。自意識過剰な自覚は元からあったけど、想像以上に気にしすぎてたのね。そうだと気づいたからこそ、私の方が他人を観察してみることにした。歩いているだけの人でも、いろんなところを見ているの。矢印が空に向いている人、ひたすら地面を見ている人、キョロキョロとどこを見ているか特定できないくらい矢印を動かしている人、すれ違う女の人の顔ばかりチェックしている人、本当にいろいろ。ふぅ、視線ばっかり追って疲れちゃったな。どこかで休憩しようと思い、私は目に入った喫茶店に行くことにした。いらっしゃいませ。一人なんですけど。お好きな席にどうぞ。マスターにそう言われ、私は窓際の席を選んだ。お客さんは私の他に4人。知り合いかと思ったのか、矢印を私に向けた中年男性、本を読んでいる男性とスマホを見ている男性、コーヒーを飲んでぼーっと天井を見ている女性。うん、この人数なら騒がしくなりそうにないな。コーヒーをお願いします。かしこまりました。それから数十分、私はのんびり過ごした。その間にトイレに立つ人もいたし、外にある喫煙所に行く人もいた。でも特に変わった動きをしている人はいなかったと思う。一人を除いて。それはそろそろ帰ろうかなと思っていた時のことだった。こんにちは。今一人？ああ、そうですけど。寝踏みするかのように顔と体に矢印を向けてきたのは、ずーっとスマホを見て10分に1回ペースでタバコを吸いに行っていた男性。俺きっと、もしよかったら相席してもいい？嫌です。なんで？一人でゆっくりしたいので迷惑です。わー、冷たいね、お姉さん。でもそういう子嫌いじゃないよ。この店出てカラオケでも行かない？いいからあっち行って。お客様、店内での迷惑行為はおやめください。迷惑って、厳しいな、マスターは。聞き入れてくださらないのなら、出禁にしますよ。はいはい、諦めればいいんでしょう。キッドと名乗った男は、ヘラヘラと笑いながら喫煙所に行き、タバコを吸って席に戻ってきた。私はもう帰ろうと席を立ち、お手洗いに行った後に会計を済ませた。そして喫茶店を出ようとした時、事件は起きた。突然、キッドが苦しそうな声を出して席から立ち上がる。どうなさいましたか？
みず、苦しい。キッドは唇を真っ青にし、吐血。しばらく痙攣した後、ピクリとも動かなくなったんだ。え？何これ、死んだの？病気？マスター、救急車を。はい。ああ、これは厄介だ。え？マスター、警察も呼んで。これは殺人事件だよ。ふむ。ではこの男性は突然苦しそうに立ち上がり、血を吐いて亡くなったと。はい、その通りです。その間、他のお客さんは何をしていましたか？こちらのお客様は会計を済ませてお帰りになるところでした。他の方は皆さん自分のお席に。マスターの矢印がちらりと私の方を向くと、刑事さんの矢印が激しく私に向いた。ほう。彼とは知り合いでしたか？いいえ、今日会ったばかりです。会話は？ナンパされましたけど断りました。間違いありません。私もキッドさんに注意しましたから。名前を知っているということは、彼は常連。そうです。しょっちゅうここに来ていました。一人でのこともあれば、女性連れのことも。なるほどね。刑事さんは他にも、キッドと知り合いの人はいるか尋ねていた。マスターさんとラクさんという常連さんだけは、彼を知っているらしい。でも、特に仲良かったわけではなく、顔を知っている程度だ、と。私ともう一人の女性、アイさん。そして、本を読んでいたビターさんは、キッドと初対面だった。お話ありがとうございました。遺体を見るに、彼は毒で亡くなったと思われます。まあ、自殺でしょうかね。何もこんな喫茶店で実行しなくても。あとはこちらで処理します。荷物検査も皆さん問題ありませんでしたし、すぐお帰りいただけますよ。書類仕事だけ済ませちゃうんで、少し待っててくださいね。刑事さんはそう言って、忙しそうに動き回っている仲間たちの元へ戻っていった。残された私たちは大きなテーブル席に座ることに。いやー、大変なことになりましたね。まったくです。あれ？でもおかしい。キッドは本当に自ら命を絶ったの？さっき誰かがこれは殺人事件だと言っていたような。あんなにお若いのにどうして毒を飲んだのか。はあ、警察は早く仕事を終わらせたいのかな。どう考えても自殺じゃないのに。え？そうだ、ピーターさんだ。さっきもこの人が殺人事件だって言ってた。落ち着いた人のようだけど、なんでそんな確信が持てるんだろう。殺人ってどうして？あの人、助かろうとしてたでしょ。マスターに水をくれって要求してた。あ、確かに。毒を飲んだはいいものの、やっぱり命が惜しくなったんじゃないのかい？それにしては顔が変だった。顔？驚きに満ちた表情をしていたんだ。何が起きたんだ、なんで苦しいんだって顔。そういえばあの瞬間、キッドの視線はひどく動揺しているようにぐるぐるしていた。矢印の動きはめちゃくちゃで、なんとか助かるヒントを見つけようとしているように見えた。自ら毒を飲んだにしては、覚悟が決まってなさすぎる動きだよね。それに、ナンパに成功していれば、カラオケにまで行きたがっていた。死にたい人間の発言とは思えない。ナンパに失敗したことを憂いて、とか？って、さすがにそれはないですよね。実はキッドさんは、しょっちゅう違う女性とここを利用していたんですよ。女好きで、一人の方に固執している様子はなかった。だからこそ、やはりナンパに失敗したくらいで嘆くような方ではないかと。でも待ってください。自殺じゃない可能性が高いのは分かりました。本当に殺人事件だとしたら、私たちの中に犯人がいるってことになりませんか？そうだよ。だから厄介なんだ。そんな、僕たちはただくつろいでいただけじゃないですか。怪しい動きをした人もいないでしょ。キッドはトイレに近い席に座っていた。僕以外全員トイレに行っていたよね。キッドはしょっちゅうタバコを吸いに行っていたし、タイミングを見計らって彼の飲み物に毒を入れることは可能だよ。マスターはもちろん、客である君たちも犯行は十分可能だ。ありえないでしょ。
ていうか、あんた何者なのよ。僕はビター。大声では言えないけど、探偵をしているんだ。探偵？確かに、ビターさんはお手洗いに一度も立っていないし、この中に犯人がいるかもしれないと考えたら、唯一信用できる人だ。私が犯人じゃないのは自分自身が一番わかっているんだし、何か協力できることがあるといいんだけど。すみません。気分が悪くなったので少しお手洗いに。僕も。私も失礼するわ。三人はそう言って席を立った。ビターさんと二人、なかなか気まずい。じー。なんですか？ビターさんの矢印はまっすぐ私に向いている。まるで穴が開いてしまいそうだ。君、幸だっけ？一体何を見ているの？え？視線が可視化されていることは他人にはわからないはず。それなのに、どうしてこんな質問を？どういう意味ですか？君、人の視線に敏感でしょ。僕たちの目を見ているわけじゃないのに、視線を正確に追っている。だから不思議で。なおも見つめてくるビターさん。黙っておこうとも思ったけど、私はハッとした。もしかしたら、視線が可視化される能力を使うことで、彼の役に立てるかもしれない。私は、すべてを話すことにした。なるほど。視線の可視化。私、役立ちますかね？うん。人間の思考や秘密、感情は自分が思っている以上に視線に現れるものなんだよ。僕も気にするようにはしているけど、やはり一度に何人も見るとなると見逃す視線も多い。君がいれば視線が矢印で表現されて確実に捉えられる。ビターさんはにやりと笑い、犯人を見つけようと私に言った。頑張ります。でも私のことを信用できるんですか？もちろん違いますけど、私が犯人の可能性もあるんでしょ？ないよ。今話しながら君の視線を追っていたから、嘘をついていないと判断したんだ。この人、油断ならない相手だな。警察は当てにならないから、僕が犯人を見つけようと思う。いくつか質問するから答えて。ええ、わかりました。無実の証明になるなら、いくらでも協力するわよ。緊張するな。ビターさんは私を見て小さくうなずいた。視線を見逃すなということだろう。まず一つ目、キッドを憎んでいた。まさか。迷惑なこともありましたが、そういうお客さんをいちいち殺していたら大変なことになりますよ。僕は憎む理由がないな。私はそもそもあの人のことを知らなかったのよ。憎むも何もないわ。私も憎んでません。マスターはまっすぐビターさんを見ていた。アイさんは自分の右上を一瞬見た。ダクさんは瞬きが多く視線がブレていた。私も他の3人に怪しまれないように答えつつ、見えた視線をスマホのメモに記す。じゃあ次、キッドのコップに毒を仕込んだ。トイレに行くふりをして仕込んだと考えているんだけど、遅効性の毒のようだったから、飲み物を作った時点でマスターが仕込んでいたのかもしれないけどね。いいえ、ありえません。私も毒なんて知らないわよ。僕も仕込んでいないよ。確かに彼の席の横を通ったけど。私も皆さんと同じです。マスターはまたまっすぐビターさんを見ていた。アイさんは下を見ていて、ラクさんは自分の左上を見上げている。うん、いい感じだ。それじゃあ最後の質問。キッドを殺した？殺していません。殺してないわ。そんな恐ろしいことできないよ。私も違います。マスターは瞬き多めで目が泳いでおり、アイさんとラクさんはまっすぐビターさんを見ている。すべてメモに残し、ビターさんに渡した。なるほどね。犯人が分かったよ。え？自分で渡しておきながら、たったこれだけのメモで何か分かったとは思えない。事実、私には何も分かっていない。犯人は、愛さん、あなただ。なぜですか？彼女は被害者と初対面だったよね。どんな根拠があって、そんなめちゃくちゃなこと言ってるわけ？今の質問で何が分かるのよ。
言い方が違うだけでみんな同じ答えだったじゃない。うん、でも僕と幸さんは君たちの答えと同時に視線を確認していたんだよ。視線？目は口ほどに物を言うって言うでしょう。まさにその通りだったのさ。僕は一つ目の質問に彼を憎んでいたかどうか聞いた。その時の君たちの視線はこう。全員憎んでいないと言いつつ視線は違った。まずマスターはまっすぐ僕を見ていた。これは誠実さの証。嘘はついていないってこと。愛さんは一瞬だけ自分の右上を見ている。これは嘘をついているってこと。右脳を働かせて、なんていうか考えたんだ。ラクさんは瞬きをたくさんしているね。緊張の表れだろうね。犯人をあぶり出す質問をされているんだから、緊張してもおかしくない。たったそれだけ？たまたま右上を見ただけかもしれないでしょ？二つ目の質問。毒を仕込んだかどうか。当然全員ノーと答えた。マスターはまた僕をまっすぐ見ていた。愛さんは下を。これは罪悪感の現れ。ラクさんは自分の左上を見ていた。自分がトイレに立った時、どんな行動をしたか思い出すために左脳を働かせた。だから左上を見てしまった。三つ目は殺したかどうか。これも答えは全員ノー。マスターは瞬き多め。さっきのラクさんと同じで緊張の現れ。アイさんとラクさんは僕をまっすぐ見ていた。まっすぐ見るのは誠実の証なんでしょ？私が殺していない証拠よ！ここまで来たら腹をくくろうと思ったんでしょう。覚悟を決めて殺していないという嘘を突き通すために僕のことを見た。殺したかという革新的な質問だけでなく、一つ目と二つ目の質問をしたのは感情の変化を確認するためでもあったんだ。三つ目の質問で犯人らしい視線の動きをしていたのは愛さん、君だけだったんだよ。そんなのデタラメよ。証拠にはならない。そうだね。でも刑事さんに愛さんが怪しいと伝えたらしっかり捜査をしてくれるかもしれない。その中でキッドとあなたの関連性が見つかれば嘘をついていたことがはっきりとわかる。そうなると面倒だよ。あなたは徹底的に取り調べを受けることになり、殺人犯だとわかれば厳しい罰を受ける。自首すれば多少罪が軽くなるかもね。さあどう動くのが賢いか理解できるかな。愛さんはしばらく顔を真っ赤にして黙り込んだ。そして、はあ、そうよ、私がやったのよ。どうして？何があったんですか？あいつね、前に私をナンパしてきたことがあったの。ちょうど暇だったから一緒に遊んだわ。案外楽しくて、私あいつに夢中になっちゃって、何度か遊んで付き合ったものだと思ってた。でもある日道を歩いていると、あいつ他の女と一緒にいたのよ。問い詰めたら私のこと覚えてなかった。笑うでしょ、何度か会ってるのに顔を認識されてなかったのよ。あいつ問い詰めてる時も私の体ばかり見てた。一切顔を見てなかった。ああ、そういう目的だけだったのねって丸分かりで。それなのに私あいつのこと嫌いになれなかったのよ。愛さんは間違っていることと知りながらキッドのストーカーになってしまった。いつまでも女遊びばかりしている彼にやがて憎悪を抱くように、殺したいとまで思い始め、オブラートに包んだ毒を持ち歩いていたそうだ。で、今日喫茶店で私をナンパしているキッドを見て怒りが頂点に。トイレに立った時、愛さんに気づけば許すつもりだった。でもキッドは愛さんに気づくことはなく、タバコを吸いに行ってしまったんだ。もういいやと思ってその隙に毒を入れた。通り過ぎるついでに飲み物に入れるだけだから一瞬だし、誰にも怪しまれなかった。刑事さんの言う通り、自殺で終わらせてくれればよかったのに。まさか視線だけで見抜かれちゃうとはね。愛さんは脱力した様子で笑うと刑事さんに全てを話しに行った。こうして喫茶店毒殺事件が幕を閉じたんだ。
ようやく帰れる。あれ？今朝アプリの広告が貼ってあった電柱を何気なく見ると、そこにはもうチラシはなかった。そもそも誰がどんな目的で貼っていたのかもわからない謎のチラシ。何だったんだろう。ああ、やっと見つけた。回収回収っと。視線を可視化するアプリを趣味で作るなんて、とんでもねえやつが闇の世界にいたもんだ。生前科学者だった人も大勢いますからね。こういうトラブルを抑えていくのも案内人のお仕事なんですよ。頑張りましょうね。じー、まさかインストールしたんですか？はい、案内人さんの視線が見えます。けど、なんだこれ、案内人さんの視線が素早すぎて頭がクラクラする。早すぎる。そうですよ。私を誰だと思ってるんですか？それじゃあまた次の動画でお会いしましょう。バイバイチーン。あの日以来、私はアンインストールすることに。視線ばかり気にして生きる日々はもうおしまいにしよう。これからは他人にどう見られてるかなんて気にせずに生きよう。